ブラック川。2009年1月7日、ブラック川の氾濫による洪水被害。ブラック川はアメリカ合衆国ワシントン州サーストン郡を流れる川。おおむね25マイル長さ、流域面積は144平方マイルである。ブラック川の源はタムウォーターの西3マイルに位置するブラック湖である。川は州の自然地域をなす、マイマ丘陵を通っておおむね、 南へ流れ、ついで南西に進んで、ランチェスターを通り、グレーズハーバー郡に入って、シェヘイリス族のインディアン居留地でシェヘイリス川に注ぐ。毛川商人だった、ジョン・ワークは、このブラック川についての最初の記述を1824年に次のように残した。ブラック川という名は、この川の水の色から名付けられたものである。この川では、多数の鮭の死骸が見つかるが、 生きている個体も、かろうじて水中を動いているだけである。ニスクアリー国立野生生物保護区の一部である、ブラック川地区は、ブラック湖の南端から川沿いに5マイルほどの間に広がっている。ありがとうございます。